中山拓海のサステナブルジャズ。この番組はさまざまなゲストをお呼びし、ゲストにまつわる音楽観やジャズの持続可能性について語り合います。中山拓海のサステナブルジャズ、お楽しみください。皆さんこんにちは、中山拓海です。いつもジャズサミット東京プレミアムご利用いただいている皆さん、ありがとうございます。ジャズサミット東京プレミアムではオリジナルの高画質動画など、中心に月額1000円でご覧いただけるサービスです。なかなかライブに行けない人も地方の人も、いつでもどこでもジャズをここにしかない映像をお楽しみいただければという思いのもと制作しています。サステナブルジャズは昨年より始まり、これまで月1回計3回配信してまいりました。今回は特別編として無料で YouTube にての配信をさせていただいております。初めてご覧いただく皆さんもいらっしゃるかと思いますが、ありがとうございます。ジャズサミット東京の SNS も各種やってますので、 Twitter、Facebook、Instagram、 そして YouTube もどんどんフォローしていただければと思います。そして、これをきっかけにジャズサミット東京のことを知っていただいて、会員登録もしていただけたら、そのプレミアムの動画も見ることができますので、ぜひ覗いてみてください。今日は1時間ちょっと、1時間から1時間半ぐらいの、想定しています。素敵なゲストをお呼びしていますので、楽しんで見ていっていただければというふうに思います。チャットの方での質問なども受け付けてますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。ということで、今日のゲストをご紹介していきたいと思いますが、これまでのサステナブルジャズはですね、ミュージシャンの方をゲストにお呼びしてお話をしてまいりました。で、今回はですね、初めてミュージシャン、専業ミュージシャンではなくて地方の、ジャズフェスを運営されている方をゲストにお呼びして、地方にスポット言えないスポットを当てて、お話ししていければというふうに思っております。早速ですが、ゲストをお呼びしたいと思います。岩国ジャズストリート実行委員長の橋本大吾様、そして瀬戸内ジャズキャッスルディレクターの永田武様です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。お願いします。いや、今日は本当にお時間いただきましてありがとうございます。こちらこそ貴重な時間ありがとうございます。ありがとうございます。僕自身はですね、橋本大吾さんとは岩国の方でお会いして、そうですね、何年ぐらい前ですかね。もう3、4年ですかね。コロナ挟んで入れるともっとなんか長いような気がしますね。そうですね。そのくらい前にお会いして、それ以来本当によくしていただいて、今回お声掛けさせていただいたんですけど、大吾さんの方からご紹介いただきまして、今回初めましてですが、永田さんも今回ご参加していただきまして、本当ありがとうございます。いえいえ、こちらこそありがとうございます。初めましてですね。はい。お二人、そうです、僕の方からもぜひご紹介したいんですけど、なんかこう活動いろいろされているので、ご自身の方から自己紹介をしていただくのがいいかなっていうふうに思ったんですけど、よろしいですか。はい。じゃあ先に、大吾さんの方からお願いいたします。はい。皆さんこんばんは。山口県岩国市で、岩国ジャズストリートというイベントの実行委員長をしております橋本大吾と申します。今こういったジャズストリートをやってるんですけど、岩国に来たのはまだ12年前でして、本当にこっちでジャズの仲間を通じていろんな、仲間が増えた時にこういうジャズストリートを立ち上げようっていうふうに7年前になってですね、そこからいろいろこういった音楽イベントを手掛けさせていただくようになりまして、今自身 の個人会社でロータスプロモーションという会社でいろんな音楽イベントを県内外でやらせていただいております。簡単ですけどそんな感じでよろしいですか。はい、ありがとうございます。私も趣味ですけどサックスプレイヤーで、もう
たくみくんの音にもうベタボレして、いやいやいや、そんなありがとうございます。いろんな分で、応援させてもらってますありがとうございます。よろしくお願いいたします。お願いいたします。では永田さんもよろしいですか。お願いします。はい、永田隆と申します。広島県三原市というところでですね、生まれ育って、まあ高校の時から音楽を始めて、自分で演奏、ギターを演奏するんですけども、20代と35ぐらいまでは東京で、一応まあ15年間、まあ、10年ぐらいは演奏で、生活できるところまで、行って、まあ、ジャズではないんですけどもやってました。その後あのですね、メジャーアーティストの、レコーディングとかライブのディレクターをやるようになったりっていう、まあ、裏方の方も兼務しながらっていうことに、ところをやってきて、それでこっちの三原地元に戻るわけなんですけども、今戻って10年になるんですけども、まあ、戻ってすぐ、まあ、自分で住んでる町でやっぱり音楽を自分で好きなんで楽しみたいと。でも楽しめるところがなかなかないっていうところで、音楽イベントをまあ始め、小さいものから始めて、初めに世羅町っていうところで、野外イベント、キセラセラワイン&ミュージックフェスティバルっていうのを始めて、でそのうちに、まあ、三原でも、やるようになって、今メインでやってるのが瀬戸内ジャズキャッスルっていうところになりますね。で世羅町の方では一般社団法人2014っていう団体も、立ち上げてやってるんですけども、瀬戸内ジャズキャッスルの方は実行委員会に所属して、企画制作運営をやってます。ありがとうございます。いや本当にお二人とも、まあ、プレイヤーでもありますしっていうところで、まあ、僕自身も演奏しながらこういう活動をさせていただいていて、いろいろ形は違うけど共通してお話しできることもいろいろあるのかななんていうふうに思ってまして、今日は、いろいろ深掘りさせていただければというふうに思っています。それぞれのジャズフェスについてお話ししていければっていうふうに思うんですが、じゃあ先に岩国ジャズストリートについて何かこう、はい、何か聞きましょうね。そうですね、まあ、まあ、岩国、最近コロナで全国有名になったんですけど、専用基地で拡散して、まあ、そういったのとは別に、まあ、なかなか小さい、地方都市ではあるんですけど、近くに広島市もあって、もう一足伸ばせば倉敷で岡山というふうにあるように、まあ、こうちょっと、東の方、上の方のジャズイベントを私たちもこう、ジャズ好きが愛好家が見に行ったりしている中で、私たちの大先輩で正重幸雄さんというドラマーがですね、忘年会の時に岩国でジャズストリートやろうって言ってすごい熱弁されたんですね。でその方も60になってからジャズドラマ始めて、毎月のセッションをホストしながら、岩国のこのジャズ道場をすごく育ててくださった方で、まあその忘年会の勢いでおやろうやろうとなって、そこから半年の、もうスタートダッシュで1回目をやったのが、まあ、この2015年の時のジャズストリートだったんですけど、もう駅前の商店街の、理事の方らにも相談しながら、商店街を盛り上げよう、岩国盛り上げようっていうような思いでスタートしまして、はい、私は本当3会場で、まあ、1日7バンドずつぐらい出るような感じで、こう1000円のチケットでこれをコースターを持っていけば全部見て回れるっていうような感じで、サーキット型の、ジャズストリートっていうのを始めました。で、まあ、我々お手本にさせていただいたのが倉敷のジャズストリートだったんですけど、はい、倉敷ジャズストリートの運営委員の方々にいろいろアドバイスいただきながら、岩国なりの形を、作っていこうという、流れでスタートしまして、これがもう思いのほかこの3会場がもう全部満席になるような状態で、1日もうみんな窒息するんじゃないかっていうような勢いで盛り上がったもので、これは続けていく価値があるんじゃないかっていうことで、よりこう実行委員会をしっかりとした形で運営していけるようにっていう感じで執行部を決めたり、いろいろ役割を決めて、ただこれもう岩国の
ジャズ愛好家で集まって始まったイベントだったので、決してイベントのプロっていうのは一人も最初いなかったんですけど、本当ただ、自分それ個人のそれぞれの人脈でボランティアを集めてきたよとか、あ、印刷物はこっちの人に安く頼めたよっていうような感じで、本当に手作りで、始めたイベントが2回3回、続いていってですね、まあ、岩国は基地もありますので、第3回の時はですね、米空軍のこれがいつものかな、米空軍の音楽隊を、招聘してですね、ホールで、ジャズストリートの一環でコンサートもしてもらったりですね、そういった岩国なりの特色を生かしながら、2015年スタートの2019年の第5回までを実施してきまして、まあ、ちょっとこのコロナで、しばらくできていないんですけど、他の、地方のイベントも参考にしながら、何かしらそういうオンラインでもできないかっていうので、去年は、2会場のオンライン配信を、まあ、録画の配信をですね、初めて実施することができました。まあ、同じ近い地域で瀬戸内ジャズキャスさんもすごくより大きな形で実施されてきてまして、私たちもすごい勉強になるなと思いながら、追いつけ追い越せで頑張ろうと思っています。そんな感じです。ありがとうございます。いくつか早速質問させていただきたいんですけど、はい、3会場で満席になってたっていうことですけど、お客さんっていうのはジャズリスナー以外の方もいっぱい聞きに来ていらっしゃったっていう感じですかね。そうですね、私たちが始めたきっかけも、その月1回ジャズセッションに集まる愛好家が、まあ、多くて10人、そのお客入れて15人ぐらいみたいな感じでやっていたので、やっぱりジャズリスナーを増やしたいよねっていうのが一つ大きな目的だったんですね。なので、安価で、最初の1回目は500円のこのチケットで、3会場プラス屋外を見放題っていう形でやったんですけど、なので聞きに来たお客さん、後からいろいろテレビのインタビューとか録画したのを聞いてると、ジャズは普段聞かないけど街中で音楽流れてるのでこう引き込まれて入ってきましたっていうような形も多かったりですね、ジャズのバンドで路上ライブやってたんですけど、途中からオールディスやってくれみたいな感じの掛け声でリクエストに応えてオールディスやるみたいな、もうやるんですねそういう特殊バンドもいたんで、そんな感じで、まあ、割と岩国こうジャズっていう括りではなく音楽好きな方は非常に多いなっていうふうに私もこっち引っ越してきてから思っていたので、はい、そういった意味ではいろんな応援を受けたなっていうふうに思ってます。素晴らしいですね。出演されてる方は岩国に住んでる方が中心っていう感じですか？いや、実は岩国の出演バンドっていうのは本当夏3つぐらいだったと思いますね。一番多かった時は、11会場12会場ぐらいで50バンド1日で出るっていう形にまで膨れ上がったんですけど、その時はもうほとんど岩国外、もしくは山口県外という形で、まあ、この中国地方、中国地方の方が多かったんですけど、中にはこういう地方のイベントを応援したいというので、福岡や東京から、まあ、ボーカルの方が、一人仙台からまで駆けつけた方もいらっしゃいまして、素晴らしいですね。はい、いろんなそういう交流があってなりがいがあります。出演されてる方は基本的には愛好家の方が多いって感じです。プロでやってる方。そうですね、我々のイベントの趣旨として、無料で参加、無料で出演するっていうのが条件になっていますので、ギャラが発生しない分なかなかプロの方をこう、引き込んでっていうのが難しいところではあって、まあでも本当に心よく参加して、無料で参加してくださるプロの方もいらっしゃったりですね、アマチュア、セミプロ、プロっていうので、いろんなバラエティ豊かな形で、出演いただいておりました。です、ね、なんかこれまでのサステナブルジャズの中でもいろいろな話がミュージシャンとの話でも上がってきていて、その愛好家の方々が
その演奏する場がもっとできるといいっていうところであったりとか、うん、そういった方々の方がなんかミュージシャン専業でプロでミュージシャンやってる方ってミュージシャンとばっかつながってるので、なんかあるいはそのジャズ本当にジャズしか聴かない人しかつながってなかったりするんで、で愛好家の方は普段昼間仕事されていて別のコミュニティがいっぱいあるっていうのがすごく、まあ、ジャズの裾野を広げる上でもなんかすごく重要な存在だねっていう話は今までも何度も出てきたんですけど、そういった意味でもジャズフェス自身もそういった形で開催していくことによって地域同士のつながりも生まれると思いますし、なんかとても素敵だなっていうふうに今思いました。ありがとうございます。あとその僕自身が岩国の方に2月ですねツアーで行く予定だったんですけど、まあ、本当にコロナで。そうですね、残念ですが、残念で、その際も大吾さんには大変お世話になったんですけど、こちらこそありがとうございます。でやっぱり一番あの時期岩国広島が感染広がってしまっていたので、なんかこう割とコロナで難しい状況だったかななんていうふうには思うんですけど、実際こう岩国の方に他の地方からミュージシャンが来るみたいな機会は減っていたんですかね。まあ、そうですね、あの岩国の、そういったライブ状況でいうとですね、はい、それとジャズを定期的に開催する箱がですね、あの 3,4 箇所、まあ、駅前周辺でもあったんです。でもやっぱりあの主に飲食店のところが多かったので、あのやはり飲食を扱うところは、そういったリスクをあの避ける傾向があったなと。で特にやっぱり、まあ、この周辺ででもですね、あのこのコロナ始まりの頃に、都心部から来られた演奏家、がライブした後にこうクラスター起きたりとかっていうのもあったりしたこともあって、やっぱりそういう風評被害とまで言わないですけど、そういうのでこう警戒するあの店舗さんが多かったかなっていうふうに、思います。ありがとうございます。そしたら今度永田さんの方から瀬戸内ジャズキャッスルについてお話をお伺いしてもよろしいでしょうか。はい、まずはじめにですね、広島県三原市って言ってご存じない方がほとんどかと思うんですけども三原市っていうのは広島県の大体まあ真ん中よりちょっと東寄りにあるんですけども、実は広島空港が三原市内にあったりだとか、山陽新幹線の駅三原駅っていうのがあったり、あと港もありますし、山陽自動車道も通っているっていう、あの交通手段の整った一応地方都市とされているところなんですよね。であのかつてはあの重工業三菱だとか繊維の、 あの帝人だとかっていう、ところで栄えた町なんですけども、人口がですね、なんとこの10年ぐらいで大体10年で大体1万人ぐらい減ってるんですよね。で今約9万人の人口になってますね。でまあこれこの先も結構この急減少っていう傾向は止まらないんじゃないかなってっていうふうにはまあ言われている町ですね。で、まあ、もう個人的に三原の見どころ、一番の見どころっていうと、やっぱりあの瀬戸内の景色かなと思ってて、であとはあの安佐祭っていう夏の祭りだとか、あとまあ 有名なのはあのクリームパンの八天堂っていうところがまあ全国的に有名なのかなと思います。で、瀬戸内ジャズキャッスルなんですけども、2016年にですね、第1回を、三原市のホールを含んだ公共施設で、三原市芸術文化センターポポロっていうところがあるんですけども、その会場、そこを会場にしてスタートしました。で主催は、実行委員会になるんですけども、実行委員会員っていうのは今8名、スタート時から、やっております。でそのメンバーっていうのは三原市内の、まあ、いろんな仕事をされているジャズ愛好家と、まあ、ミュージシャンで構成されているって感じですね。
瀬戸内ジャズキャッスルっていう、ネーミングなんですけども、まあ、先ほど申し上げた瀬戸内の景色が、まあ、一番、まあ、売りにしたいっていうところと、実は三原城っていうのがありまして、これ三原の JR の線路が城跡をぶった切ってるってとんでもないところがあるんですけども、天守閣は今ないんです。もともとない城だったらしくって、まあ、石垣とかお堀は残ってるんですけども、そこの三原城築城450年の記念の年っていうのと重なった、2016年のスタートが重なったっていうのもあって、お城のキャッスルっていうのを合わせたネーミングになりますね。で、特徴としては、岩国とかとは、まあ、真逆になるんですけども、一つの施設の中でどれだけ面白いことができるかっていうところを今のところ追求してやってまして、そのポポロの中で、これまで最大でやったのが、ポポロの中で5会場かな。プラス野外に芝生広場があるんで、そちらでも演奏したりっていうところですね。あとはライブだけじゃなくて、ワークショップだとか、セッションで、セッションに伴うアワードっていうのをこれまでやってきてます。で、他にはですね、まあ、こだわってる点としては、まあ、洗練されたイメージ、まあ、ビジュアル、アートワークだとか、会場作りだとか、まあ、公開するライブの写真だったりとかっていうところにこだわっていて、まあ、出演してもらうことで、その出演ミュージシャンにとっても、まあ、いいブランディングになるようにっていうところを意識してやってるってところですね。で、まあ、その他には、三原市、この周辺の独自のリソースを使うっていうところですかね。まあ、会場、まあ、イベントのネーミングもそうなんですけども、まあ、飲食の出店だったりとか、っていうところ、まあ、いろんなその要素を総動員して、結構間口の広いイベントにしていかないと、やっぱり地方では結構集客が難しいっていうところもあって、そういうふうにしてますね。という感じです。あと、まあ、ちょっと他とは違うかなっていうところは、基本的にはスペシャルゲストのところは、出演料をお支払いして来ていただいているっていうところがあるんですけども、その他の方、出演者の方には、一応今年はちょっとシステム変えてるんですけども、チケット、当初2000円で始めて、チケットをお渡しして、まあ、ノルマは当然ないんですけども、チャージバックのように1枚売るごとに1000円、出演料としてバックしている、するっていうシステムで、これまでやってきたところですかね。そんなところですね。ありがとうございます。こちらも岩国と同じようにサーキット型っていうことですか？会場とかでやってる。うん、ただ、まあ、同じ施設の中なんで、まあ、サーキットというかサーキットなんですけど、まあ、そうです。同時に同じ会場のホールだとか、ホワイエ、あと、まあ、リハーサル室って、まあ、100人ぐらいのところとか、まあ、練習室っていう30人ぐらいキャパのところとかっていうふうに、まあ、で、分けてやってる。まあ、サーキットといえばサーキットですかね。そのサーキットの説明を多分しないといけないですね。なんていうんですかね。1会場でずっとダーってやるジャズフェスティバルもあるんですけど、複数会場でちょっと時間かぶりながらやってるっていう状態の、形態の、フェスティバルのことをサーキット型っていうふうに言っています。ありがとうございます。そうですね。運営されてる中で、どういった点が一番大変なんでしょうか。どちらもお伺いしたいんですけど、じゃ先に永田さんの方からお伺いしてもいいですか。やっぱりそうですね、その濃いファンというか愛好家、マニアックな方っていうのは、やっぱり絶対数はやっぱ都市に比べて少ないですよね、圧倒的に。だからそういう層をいかに、そういう層の方にいかに来てもらうかっていうところが、まあ結構苦労して、まあそこが面白さでもあるとは思うんですけども。まあ、そこはやっぱり難しいところ。あとは、やっぱり
ゲストに出演料を支払いする場合なんですけども、地方はやっぱり交通費、宿泊費も当然かかってくるんで、そこはまあコストはかかるんですけども、逆にチケット金額っていうのは上げれないんですよね、なかなか。その、やっぱりその芸術に触れるっていう機会がもともと少ないので、そこにお金を使うっていう文化がね、あんまりないんですよね。となると、やっぱり金額を下げるしかなくなるっていうところで、やっぱりいいものをこだわってやってるにもかかわらず、まあ、金額的には抑えないといけないっていうか、そこの理解を得るのが、ま、なかなか難しいっていうところですかね。難しいですね。そういったところからこう飲食を入れたりっていうところの発想が出てくるっていう感じですかね。まあそうですね。あとまあ、イベントの時間長いんで、朝から夜までだいたいやってますんで、いいですね。その中でもやっぱり、まあ公共ホールであろうと、じゃお酒は禁止されてないんで、まあ、よく、海外とかよくあると思うんですけど、ホールでコンサートを楽しむ前に、そのロビーで一杯飲んだ、確かに、確かに。ありますよね。まあ、そういうのも全然禁止されてない以上ありだと思いますし、あとはまあ地元のその駅弁屋さんと協力してもら、駅弁屋さんに協力してもらって、オリジナルのジャケットをつけた弁当を出したりとか、いいですね。素敵です。そういうことはまあやってますけどね。ありがとうございます。大悟さんの方はいかがでしょうか。運営していくのそうですね。我々の方はその出演料っていうのが発生しないんですけども、やっぱり音楽をやる以上、音響っていうのがまず土台に必要になってきますので、まあ、その上で会場っていうふうになるんですけど、やっぱり飲食店を、商店街を応援しようという思いでスタートしたので、まあ、そういう機材もないような店舗でも、会場として実行委員会からその音響機材を提供、外注するというような形でやってきてましたので、その予算面という意味ではそういったところが一番大きかったかなというふうに思ってます。まあ、それと我々の場合はそのサーキット型っていうところで、4月の第4日曜日の、まあ、お昼頃から夕方まで、ちょっと早い時間の時もあったんですけど、およそ6時間ぐらいを、10会場で回すっていう形でしたので、とにかくボランティアスタッフがいないと回らないんですね。で、ただもうそのチケット持ってたら入ればいいじゃんっていう感じでスタートしたんですけど、やっぱり細かな店主とのやり取り、ミュージシャン、出演者とのやり取り、また、駅から来る方への案内とか、まあ、ざっと100人ぐらいのボランティアが多い時にはいたような感じもします。なので、まあ、そこをまたこう毎年毎年かき集めて、いろいろこう勉強会をやったりとかっていうのが、まあ、一番苦労してきたところだったんですけど、でも、ある意味、ここも、このボランティアをしてもらうっていうことで、初めてジャズ触れるとか、こういう音楽イベントに触れるっていう機会が、一番僕の中ではやっててやりがいがあったんじゃないかなと思うんですね。これは実行委員みんな同意見だったんですけど、やっぱりその、ただ聞くのももちろんいいんですけど、これから若い世代が岩国っていう都市で、またイベント、音楽があるから戻ってきたい、またそういうのやってみたいっていうようなきっかけを作るのがすごい大事かなっていうふうに思ってですね。私自身も学生の頃に小樽のなんかフェスがあって、たまたまジャズ合宿してた時に先輩らと引き連れられてそのステージに立ったっていうのが思い出で、すごいそれがこう楽しかったなっていうのと、その雰囲気が良かったなっていうのがあって、やっぱそういう原点っていうのをいろんな人に植えていきたいなっていうのが素あと敵思でいますね。ね。えーありがとうございます。なんか今のお話伺って、先月僕が毎月やってる東神奈川にある
スパ、フィットネススパ施設みたいなところで、まあ、ちょっとディナービュッフェ付きの演奏を、あの鈴木勲さんのバンドで毎月やってたんですけど、それがまだ今、駒さんは亡くなっちゃったんですけど、続いていまして、で、それで先月演奏した時に、ちょうどすごく若い男性が来てて、で、珍しいなと思ってちょっと話してみて、そしたら、そこの施設が福利厚生でジャズライブ見れるみたいな感じで、で、なんかでもとはいえなんかそれでも来るきっかけにはなんないよなと思ったら、その方はなんか実は学生時代にあのジャズバーで喫茶っていうかバーみたいなところでバイトしてたっていうふうにおっしゃっていまして、なんか本人は別にあの演奏するっていうわけではないんだけど、それでそういうところでバイトしてたって演奏も生演奏もそこで聞いていたことがあっていいなって思ってたけど、バイト辞めてからは生演奏に触れる機会がなくなったと思ったら、ちょうどその福井構成があったっていうことで来ましたっていうふうにおっしゃっていて、やっぱりそういったきっかけを作って、まあ、原体験があるっていうのはすごく重要なことなんだなっていうふうに今改めて思いました。ありがとうございます。今、ジャズフェスに関しての、お話をさせていただいていたんですけど、ここからちょっと、ジャズの、そうですね、フェスティバル以外のそれぞれの三原市、岩国市のジャズの、様子をお伺いできればというふうに思っているんですが、あ、コメントが来てますね。福田雅美さん、あ、ありがとうございます。大悟くんに感じだったんですよ。僕もね、福田さんはあの知って、Facebook スプレンドでも。ありがとうございます。皆さん、コメントどんどんお待ちしています。そんな感じで、そうですね、その、まず、ジャズクラブっていうのが、岩国市は、ありますか？いわゆるジャズクラブっていうような形の老舗のあの店っていうのはないんですけど、はい、あの店主がもうジャズをすごく応援していて、うん、あの長年そういう定期的なジャズをやるっていう会場は何か所か あ, の、うん、ありまして、まあ、ジャズストリート、岩国ジャズストリートのあの拠点といいますか会場にもなってます、あの誉座っていうお店と、はい、金月堂さんっていうお店と、はい、僕も知っていただきました。まあ、はい。もう本当、あの、マスターも温かい人で、いろいろバックアップをしてくださってるっていう感じですね。三原市はいかがでしょうか？三原市はですね、ジャズライブハウスというかどころか、まあ、ライブハウスもないですね。その、かろうじてフォークをができるカフェ、ライブカフェっていうのは1軒あって、うん、なんですけど、その市内のバーだったり、カフェだったり、そのレストランだったりで、まあ、毎週とまではいかないですけど、月に3回ぐらいはやってるんじゃないかなっていうぐらいの、ただまあ、それも関わってるのは、もうほぼ全部、あの、瀬戸内ジャズキャッスルの実行委員会のミュージシャン。なるほど。っていう感じですかね。あと僕がだから三原市に東京から戻って割とすぐやったのが、その大和町っていうすんごい山の奥に、あの当時リニューアルオープンした道の駅があって、はい、そこの駅長とちょっと意気投合して、ここで何か、まあ、レストランすごい美味しいこだわった料理を出すところで何かできないかっていうところで、まあキャパ30いかないぐらいのところで、そこでまあディナー付きのライブをやったっていうのが、まあ大体19年ぐらい前、うん、でそこはまあそこね、当時の駅長がそこはちょっと他の方に任せて、今その山の方からあの駅の近くに来て新しいレストランをオープンをしたんですけども、そこで一応年に1回、コロナ前はバレンタインの時期にやってましたね、うん、そうなんですね。まあそういう活動するところが、まあ、好きな、まあ、広島市内とか広島県内、福山とかも含めて、まあ、小さい店で時々やる機会はあるけど、まあ、なかなかそのみんなが集まって大きめの会場でできるところがないって思ったのも、このイベントやるきっかけにはなってますね。そうなんですね。
ありがとうございます。そうするとやっぱりその三原市、岩国市において一番のなんていうんですかね、こうジャズの中心になっているのはやっぱりフェスティバルっていう感じで年に1回ずつの開催をされてたんですかね。そうですね。はい。ここがすごく重要な時間であり場所でありっていう感じだったっていうことですかね。そうですね。はい。ジャズをやるっていう意味で、まあ定期的に先ほど言ったホマレザさんでは月1、2回のセッションで集まったりはしていたので、そこでこう仲間とのまたつながって話する機会があったりするんですけど、ありがとうございます。そうですね。なんかこうサミット東京としてもう何かこう地方の皆さんとできないかなっていうのをすごく考えていまして、後半なんかそのあたりについての話をしていきたいなっていうふうに思っているんですが、ここで今約20人ぐらいご視聴いただいている、ありがとうございます、いるんですけど、まだヨサミット東京の動画を見たことない方ももしかしたらいらっしゃるかもしれないので、ここで最新の動画を流して見てもよろしいですかね。じゃあ、こちらの映像は、初めてジャズミット東京として 4K での動画をリリースしたもので、新進気鋭のボーカル、澤さんによるラブフォーセールを聴きいただこうかな。僕も参加していますが、ちょっとここで一旦、動画をご覧ください。どうぞ。Street is a heavy tread and heavy feet. Don't belong to a lonesome corpse. All the wayward tongue, her smile becomes the smoke. I go to work life for sale.Appetizing young love for sale. Love the fresh and still unspoiled. Love that's only slightly soiled. Love, love for sale. いきました。はい、聞いていただきましたのは澤さんの、ラブフォーセールを聞いていただきました、コメントいただいています。最近関東のジャズにハマっています。桜木さん、サク3989、どなたかお知り合いですかね。でもあれですね、関東のジャズっておっしゃるってことは関東の方じゃない方からのコメントかと思いますけど、まあ、今日は西のお二人がゲストですので、西の方かもしれません。ありがとうございます。あ、映像も綺麗で、質も素晴らしい。ありがとうございます。ジャズミット東京、ぜひ皆さんこれを機に登録してください。自分の宣伝もしつつ、瀬戸内ジャズキャッスルさんと岩国ジャズストリートさんの、また、イベントは今後も続けていかれるんですよね。今コロナであれかもしれないですけど、ぜひ再開とか、配信とかもされてたり、とかでした。あ、ミュートされてます。
ません。岩国は去年10月に行ったライブの、YouTube 配信がまだ流れているっていう状況で、本当わずかずつですが、こうカウントが増えていっているので、いいですね。まあ、試験的にやってはいるものなんですけど、こういった形でいろんな形を変えてやっていきたいなと思っています、ね。ありがとうございます。中田さんは、うちはですね、去年イベントは中止にしたんですけど、はい、まあ、その代わりと言ってはですけど、実行委員会のメンバーがやってるその甲冑を着てジャズをやるっていう、はい、企画がありまして、はい、それのライブ配信はやりましたね。あ、そうです。アーカイブとかあるんですけど、それが実は去年一昨年かだから文化庁の助成金使ってる関係で、はいはい、アーツフォーザフューチャーじゃなくてその前の年のやつですね。はい。で、そのまあ主催が実行委員会ではなかったというか、実行委員会の申請ではなかったんで、あ、なるほど。その僕が所属している一般社団法人2014っていうところのページで、あ、まあ、一応今のとこまだ残ってます。あ、いいですね。ありがとうございます。いや、僕も拝見したんですけど、素晴らしい、めちゃくちゃ素晴らしいです。楽しいし、なんかすごく音も綺麗だし、それこそ映像も綺麗でしたし、もうすごく楽しませていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。なるほど。なんかどうですか、今ざっくりジャズフェスの話をしてきました。お互いのジャズフェスについてなんかこう話し足りないこととか聞きたいこととかもしあればお話しいただきたいんですけど。はい、長田さん、聞きたいことが、まあ中山さん、大吾さん含めなんですけど、まずですね、ジャズミュージシャンがその地方のジャズフェスに対して求めるもの、どういうものがあるのかなっていうところ、うん、と、二つ目がですね、まあさっきもちょっと話題に出たんですけども、各地の出演条件、事情、はい、と、最後三つ目で、まあ、チケット販売方法だとか、宣伝方法。一つ一つ言った方がいいかもしれません。地方の。の3つがちょっと聞きたいなと思いました。1つ目から、そうですね、僕、じゃあ先にお答えしても。はい、ありがとうございます。これから、ジャスミット東京としてできることっていう話題に行くことともちょっとかぶるかなっていうふうに思うんですけど、なんかこう、ジャズフェスティバルのいいところって、ミュージシャンにとっては、もちろん自分のことを知ってもらうすごくいいきっかけになるかなっていうふうには思うんですね。そのいろんな出演者の方、まあ、特に僕みたいに若手ミュージシャンにとっては、すごく自分を知っていただくいい機会になってるかなっていうふうに思うんですが、まあ、それっていうのが結局、そこで演奏すること自体もそうなんですけど、それ以上にこう、まあ、打ち上げであったりと か, なんかそういったところで地方の人たちとこう人と人とがこう関われるきっかけっていうのが一番大きいかなって思って、それがなんかこうクラブギグ、ジャズクラブで演奏する時とはもうちょっとやっぱその運営されてる人数も全然違ってきますし、そういう人たちとこうなんていうかコミュニケーションが取れるっていうのがすごく大きいかなっていうふうに思っています。僕としては、だからそこがないと、なんかこう、演奏して、じゃあお疲れ様ですで終わっちゃうと、なんかそれってフェスじゃないっていうふうに、なんかもちろん演奏がメインなんですけど、こう、そういうコミュニケーションありきで、多分今まで先輩ミュージシャンもそういった中で、こう、人間同士、ファンの方と交流して、こう、自分のことを知ってもらっていたんじゃないのかなっていうふうに思うので、そこが割と僕としては、うん、求めているところっていう言い方が合ってるかわかんないんですけど、なんか、あるといいなっていうふうに思う部分ですかね。ありがとうございます。二つ目が何でしたっけ？二つ目はですね、出演条件事情、まあ、要はこれは、まあ、プロアマ問わずというところですかね。
や、すごくここは突っ込んだ質問で。そうなんですよ。で、なんでかっていうと、はい、やっぱりさっきも話題にこれも出たんですけど、はい、要はこちらで活躍してらっしゃる、まあ東京じゃなくて、こちらの地元で活躍してらっしゃる、はい、そのプロ、まあ、いわゆるどこがプロなんだっていう話ではあると思うんですけど、はい、プロの方に、まあ、もちろん出ていただきたいですけど、うん、はい、なかなかそれが難しいところではありますよねっていうところですね。うん、すごく難しいところですよね。なんかこうそこの価値を、まあ、本当に今ちょうどこう過渡期、一番こう音楽自体の価値がどうなるのかっていうところが、サブスクが出てきて CD と全然違う値段でなんかこう楽しめるようになっていて、その中で生の演奏の価値がどういうふうになっていくのかっていうところもあると思いますし、それまあ高いとなかなか聞きに来てくれない、そういう習慣がないからっていう見方ももちろんできるけど、下げてしまったらなんか音楽でご飯を食べていくことが難しくなっていくっていうところもすごく、そのバランスがすごく難しいんじゃないのかなっていうふうに思っていまして、でもその中でこういろんな形があっていいっていうふうに思っていて、そのでもそうですね、結局それを音楽のレベルに応じて値段をつければ一番早いのかもしれないですけど、じゃあ誰がつけるんだよっていう話もありますし、まあそんなの好みじゃんっていう話もあるかもしれないですし、本当にそこは難しいなっていうふうに思っていて、ただその、まあ、なかなか話はまとまらないですけど、でだからといって高ければいいかっていうとそんなことはないなっていうふうにも思っていて、こうじゃなんかこう若い人だったりあんまりお金がない人にとって音楽はこういけないものになっちゃいけないとも思う。そこはだからそのみんなにとっての音楽であってほしいっていうふうに思うんで、こうだからこそその愛好家の方はその無料で演奏してとかっていうところが一番落としどころなのかなっていうふうには、うん、思いますかね。はい、私から少し多分ジャズキャッスルと通じるのかなと思うのが、そのやっぱり客お客さんの入り口は狭めたくないので、なるべく低価格で提供していきたいっていうのはイベントとしてあって、でまあ岩国は完全にもう無料っていうような形になってるんですけど、私もいろんな地方のジャズイベントを見させてもらうと、やっぱり大都市になればなるほどスポンサーも多かったり、それでビッグゲストを呼べたり、でそのビッグゲストを呼んでセッションすることで愛好家の人たちもまた盛り上がったりっていう、またこう波状効果もすごい見てて羨ましいなって思ったりするんですけど、やっぱこれも都市都市のその規模でできる範囲でやっていくしかないのかなってすごく思って、僕らもどんどん大物を呼びたいって思うんですけど、なかなかそれを回せるだけの運営のプロがいるわけでもないので、やっぱりなかなかその出演料、ミュージシャン出てもらうっていうところのさじ加減は本当にその年その年で違ってくるし、あわよくばそういう補助金とかそういう財政があればなんかできるのかなと思ったりするんですけど、なかなかそこに頼りきりなのもちょっと違うのかなっていうのもあったり、すごい毎年葛藤はそこはあるような、もうなんか答えが出ないもう永久のこう課題かなとは思うんですよね。そうですね、その前回のサスティナブルジャズで牧野龍太郎さん、ボーカル牧野さんが出ていただいて、それでカメラを回ってる時にはその話まで突っ込んではなんなかったんですけど、終わった後にお話ししている中で、じゃあ結局そのさっき言ったみたいに、じゃあ人気があればいいとか、そうなってくると、じゃあその若い綺麗なお姉ちゃん連れてきて、なんかこうおじさんファンいっぱいいますみたいな感じでっていうのがいいのかって言ったらそうじゃないわけで、じゃあそこに対して、じゃあ音楽に対して値段をつけるってなると、なんかそれってどういうふうにすればいいのかっていう話題にすごくなったんですけど、なんかそれで僕パッと思いついたのは、そういえばアメリカってその組合が
ミュージシャンの組合があって、で、その組合が認めてるか、認定してるかどうかっていうのはすごく重要だっていう話を聞いたことがあって、で、それ、ユニオンってやつですかね。ユニオンに入ってる人は、ここの、じゃないとここのクラブに出れないとか、なんかユニオンに入ってるから、ギャラがここは最低保障があってとかっていう、そういうものが一つ基準があると、まあ、すごく、なんかこう、お互いにすっきり、あの人はこうだから、この値段でっていう風になっていくのかなっていう風には思ってはいますけど、まあ、繰り返しになるけど、それをじゃあ誰が決める、じゃあ今、ジャスミント東京で僕らやってるから僕が決めますって言ったら、もう多分すごい。あとはその、僕が仕切ってるからサックス奏者を認めるのは僕だけにしますとかさ、そういう話になっていっちゃうと思ったら、できるだけそういう立ち回りにはなりたくないなって、みんな多分思ってるのかもしれないですけど、なんか、まあ、そんな話も出ましたね。タイにはなってないかもしれないですけど、すごく、難しいところだなっていうふうに。なんか、永田さん自身としては、どうですか？何かしら。やっぱり、広島県内でも、はい、まあ、そういうコミュニティとしては、すごいジャズミュージシャンコミュニティとしては、実際もうみんな知り合いみたいな感じだと思うんですよ。はい、そうなるとね、やっぱり、こちらは声かけたけど、こちらは声かけないみたいな問題が出てくる。そういうこともあるんですよね。ああ、そうですよね。で基本的にはまあ僕個人的な考えとしては、だからさっき一番初めに始めたそのチケットの、まあ、チャージバックシステムっていうので、ご自分でまあお客さんを呼んできて、その分出演料を得るっていうのがまあ割と健全な方法だとは思ってるんですけど、まあ今年に限ってはその、まあなかなかその集客、協賛もあまり見込めないっていう中で、そのシステムはちょっと取ってないんですけど、まあそれはそれでまあ他の問題が出てきたりはしてるっていうところなんですけど、やっぱりね、その出演料を得る以上は、まあもちろんそのクオリティの演奏を提供して、それを見るお客さんをやっぱりね、呼んでくるっていうか、そこに集めることもまあ、そのミュージシャンとしての役割だとは思っているんで、そうですね。うん、だからそこはやっぱり、理解をしてほしいなっていうところはありますかね。そうですね。本当に、まあ、完全に運営に任せて、集客とかも、なんかこう、出るんだから、ギャラが出るのが当たり前ではなくっていうところですよね。なんか本当に、僕自身もこうやって運営する側をいろいろやってみて、改めて、本当に、こう、簡単じゃないというか、演奏を本当にさせてもらってるっていう意識がどんどん強くなるなって、運営すればするほどそういう大変さも分かってくると思うんで、まあ、いろんな方がいると思うんですけど、こう運営の側の目線もミュージシャンを持つとすごくお互いに分かることが増えるのかなっていうふうには思いますね。3つ目いきます。3つ目なんておっしゃってました？チケット販売方法と宣伝方法、これ DAIGO さんに聞きたいかな。チケット販売ですか？あ、無料なんでしたっけ？いやいや、うちは500円スタートで今1000円が定着していたんですけど、なのでこのコースターチケットが1000円を買ってもらってっていう形で、でまあ多分ホールの方が入場制限っていうのが多分あると思うので、我々も一応10会場の入場制限をある程度、コロナ前からもその満席になっても入れないっていう苦情も出たりした時もあったので、やっぱ売りすぎるのも良くない、まあ、売りすぎるなんて嬉しい話そんなに なかったですけど、そこの塩梅はすごい難しかったんですが、割と私はなんていうんですかね、岩国市内のいろんな団体さんに少し宣伝をさせてもらいに、講演というか、たくわをさせてもらって回ったり、あとはまあ学校関係にはこれもう中学生以下無料でしたので、それは無料配布したりですね、そういう感じの集客といいますか、まあ見てもらえる人を増やすっていう努力はしてきたんですけど、まあ実質、15人ぐらいいる実行委員みんなで
もう頑張ろう、もうとにかくあと何枚頑張ろうみたいな感じでもうあの葉っぱかけてなんとかあのトントンまでにはなるように、ま、回してたっていう感じで、なかなかそのメディア使っての宣伝で特に岩国っていう地域であのこう発信できるところも限られていて、まあ本当飛び込みであの夕方の地方あの番組にあのこうやりますんでよろしくお願いしますみたいなのやりに行く程度で、あまりそういうメディア通じての宣伝力っていうのはもうなくても、本当一人一人がもうあの人海戦術でやっていくしかない、なかったなっていう、なかなか参考にならない申し訳ないです、とんでもないです。でもそうですね、チケット売り上げは大事ですので、まあ我々は そのちょっとミュージシャンへの還元がなかった分、とにかくあのしっかり運営していい場所を提供して楽しんでもらえるようにっていうところで、なんとかこう還元できていればなっていうところですね、うん、なるほど、ありがとうございます。そうですねなんか僕としてはチケット、そうですね、こう宣伝難しいですよね。なんかこうやっぱり知名度がある方を呼べば確かにチケットははけるのかもしれないけど、それこそそれってサスティナブルじゃないっていうふうに思っていて、なんかこうなんか そんなことしてたらどのジャズフェスも同じ人が取りになっちゃうんだよっていう話で、まあ、そこ予算の問題もあると思いますし、なんかそこはすごく難しいかなっていうふうには思ってるんですけど、でも逆に今その YouTube であったり SNS であったりっていうのが、それこそなんかこう見せ方次第でつながれるっていうふうには、それはそれでチャンスなのかなっていうふうに、そっちだけになって音楽がないがしろになってしまったら絶対いけないんだけど、でもその本当になんかそこは一つミュージシャン自身がどんどんやっていったらいいかなっていうふうに思っていて、なかなか時間も取れない、普段のライブ活動とかしてる中でそっちに時間割けないかもしれないんですけど、でもなんかこうライブが一番大事だと思うけど、じゃあライブで集客できないできない言ってライブの回数増やしてるってよくわかんない状況だと思うんですね。回数増やせば集客が分散するしっていうところだから、だったらライブの本数減らして YouTube とか SNS に発信することに時間を少し割いてみて、なんかそこで集客できるように、フォロワーが増えれば集客できる人数も増えるわけなので、なんかそれをやってからなんかこうライブの本数を増やしていくとかっていうことをミュージシャン自身がやっていったらいいのかなっていうふうに、僕自身は今、まあなかなかもっともっとそこも頑張りたいんですけどね、僕自身も。僕もあの見ていて、あの Facebook でいろんなミュージシャンの方フォローさせてもらっていて、あの特に地方に来られる方が、あの、まあ、本人が全部やってるわけじゃなくて、多分バック あのスタッフもいたりしてたんですけど、その会場ごとの様子を1曲か半分ぐらいを、その昨日はこんなんでしたって言って、その動画をアップされてたんですね。それ見てて、ああいいな、あもし近くに来たらじゃあ見に行きたいなっていう風に、感じたこともあったりしたので、確かにその効果っていうのはすごい絶大だと思うんですよね。それを無料で出すかどうかっていう、またそこはいろいろハードがある。大吾さん、客層ってどんな感じですか、うん、岩国は。まあ岩国は、あの岩国の方も聞いてらっしゃるんで、あまり変なこと言えない。まあやっぱりその少しゆとりがあって、そういう音楽にもお金をかけてって来れるとなると、割と年配の方が多いで、特に岩国、その近くに大学があってジャズ研があってとかっていうではないので、やっぱりそのたまたま出張者で実は大学のジャズ研出身でしたみたいな人が、そのセッションに顔を出してくれて次のライブに来てくれたりとかっていうのはあったりするんですけど、それもやっぱまた転勤になっていなくなったみたいな、よくある話で、なんとかアメリカ人、米軍基地あるからアメリカ人引き込もうと思ったら、あいつらヒップホップしか聞かないんで全然ヒップホップありにすればいいじゃないですか。ヒップホップ、あのなんかでオープンマイクやったら
ヒップホップ歌い出してどうしたいんだこれみたいな時あったんですけど、もうあいつらもう MP3 のカラオケですぐ歌い出すんで、もうそれ面白いんですけどね。ジャズキャッスルもやっぱり年配のお客さんが多いんですよ。もう半分近くかもしれないですね。で、そういう意味で言うと、やっぱり YouTube とか SNS 見ないそうなんですよね。なるほど。その方たちにアプローチするには、やっぱり公共施設に、コミュニティセンターとか、公共施設にポスター、チラシを、まあ、完全にもう全箇所巻いて、まあ、新聞、あとは新聞折り込みだとか、そういうところのが今のところ、うちは多いですかね。まあ、SNS、ウェブ系があんまり得意な人がいないっていうのも、まあ、あるんですけど。やっぱチラシ宣伝が一番有効な角度かなと思うんですけど、僕らたまたまその愛好家で集まって作った実行委員会だったんで、最初の頃はもうみんながもうこう自分たちの手弁当でいろんなとこで演奏しに行ったんですよ。アマチュアグループなんですけど、高齢者施設だったり駅だったり、例えば、錦帯橋の上、岩国には錦帯橋っていう名所があるんですけど、錦帯橋の上で演奏したりもしたんですけど、まあ、本当そういう形で見てもらって、あ、そんなあるんだって知ってもらうのが一番だったんですけどね。それをまたじゃあ、セミプロ、プロの方にお願いしてとなると、またギャラも発生してくるんで、その宣伝分のギャラまでどうやって賄っていくかっていう課題もあったりして、なかなかやっぱそこが、で逆に今度アマチュアのメンバーでやってたのがやりすぎてみんな疲れちゃってもう嫌だってなっちゃったんで、そこも難しいバランスだったんですけど。またちょっと話が広がっちゃうかもしれないんですけど、逆にミュージシャンにとって、僕、地元が静岡なんですけど、静岡のジャズフェスも同じように基本的に地方の、その地元の人たちだけで、もう交通費だけでぐらいの感じでやってて、で、それ今まではなかなか大学卒業したてとかは、そういう、いわゆる愛好家の人たちとは、ブランディングとしてそこに出てしまってはいけないっていう意識が変に自分の中で持っちゃってて、で、最近になって、面白いし出てみようかなみたいな感じで出てみてたんですね。で、そしたら、ここ2、3年割と頻繁に出させていただいてるんですけど、それ自体がすごく宣伝になって、僕のクラブギグ、静岡でのクラブギグの方にもそういう人たちが聞きに来てくれるようになったっていう、その出ること自体が宣伝に、無料であっても宣伝になるっていう可能性はすごくあるなっていうふうには思っていますね。はい。ありがとうございます。大丈夫、そんなとこですかね。ありがとうございます。はい。で、先ほどお話しさせていただいたように、じゃあサミット東京として何ができるかっていうところをお話ししていきたいなっていうふうに思っているんですけど、今度は新しい企画を始めようとしてまして、さっきフェスティバルに何を求めてるかっていうところで少しお話しした、ただ単純に演奏の場所だけじゃなくて、その地にいる人たちと、交流を持って自分自身について音楽以外でも知ってもらうっていうのがすごく重要だなっていうふうに僕は考えていまして。で、結局、それを考えたときに、ただ地方で演奏しますっていうだけじゃなくて、そこにいてどういう人たちがいて、で、自分はどういう人でっていうのを、交流会みたいなのをやっていきたいなっていうふうに考えていまして、で、今、ジャズミット東京では動画のコンテンツを中心に発信しているので、旅番組を作ろうと思ってまして、で、4月ぐらいから撮影を始めながら、若手ミュージシャンが地方の人に知ってもらう機会になったらいいなって思ってます。僕自身もそこで旅して、行って、そこで好きな人たちと話しながら、演奏しながら、で、その人たち、その地元の人たちも一緒に演奏している映像を撮りながら、そんなにいつも
さっき流したような、綺麗な映像ではないかもしれないですけど、1カメぐらいで本当になんかこう旅番組みたいな感じになるとは思うんですけど、なんかそういった形ですごくパーソナルな部分をこう収めていく企画をやりたいなっていうふうに思っています。なんかこうそういうのってどうなん、需要があるのかどうかっていうか、そのあるいはこうもっとこういう動画にしてったら面白いんじゃないのかみたいなところが、もしもうまさに地方にいらっしゃるお二人からお伺いできれば嬉しいんですけど。どうですかね。なんかこう本当に岩国とか三原市も実際に行ってみたとしてセッションしましょうみたいなことはまず可能なんですか、ね。岩国はあの定期的なセッションがあるので、そこの、はい、まあ、タイミング合わせたりすると、あの人もいてそこでセッションっていうのは始まることができるんですね。で、そうですね、まあ、この間実はあの先ほどの米軍の音楽隊っていうのを岩国に招待したって言ったんですけど、その中のメンバーが、まあ、その軍隊の音楽隊を退役して東京でプロされてるジム・バトラーさんっていう方がある。あ、はい。で彼がまあその岩国の演奏した思い出でゆかりがあるからぜひやらせてほしいっていうので3月来られたんですけど、たまたま次の日が広島だったので、じゃあ岩国に泊まってきなよっつって、あの無理やりホテル変更させて岩国に泊まらせて、で次の日の移動前に錦帯橋とかその周辺をまでこう一緒に案内して、そしたらまあその音楽隊の頃もいろんな地方行ってたけど、やっぱり演奏だけでもうすぐバスで帰ってたんで、元を見れて、なんかこうやって一緒にあの音楽やってる人たちのこう土壌が少し分かってよかったって、すごい感動してもらったって。やっぱそこですよね、旅の醍醐味って絶対そこだなっていうふうに。そうですね、まあそういうのでまたこう地元のあの学生との交流とかもあるとすごくいいのかなと思いますね。そうですよね、学生との交流、なるほど。そうなんです、ね、なんかこう先ほどジャズ研が大学あってジャズ研があってとかではないっていうふうにおっしゃってたんですけど、若いミュージシャンの方もいらっしゃるんですか。あのいるにはいますね、あの20代30代のあのまあ、ピアノをあのクラシックでジャズに転向したとか、あの地方のジャズ店からあの岩国に戻ってきたとかっていうのもいたりしますので、まあゼロではないんですけど。なるほど、はい、その方々にとってまあこう交流することが一番なのか、その逆にこうワークショップみたいな形でこう接点を持つ方が分かりやすいのか、どうなんでしょうか、ね。そうですね、あのワークショップ非常にありがたいと思います。そう なかなかそういう機会が岩国でっていうのはないので、やっぱり専門的なあの意見とか、まあそのおそらくミュージシャンとしてやっていくにはっていうようなところをこう悩んでたり、あのそっちに踏み切ろうかどうかって悩んでる人たちもいるので、そこはありがたいと思います。ありがとうございます。三原氏はどうですか、ね、ジャムセッションとかっていう形で、まあ、できなくはないと思うんですけど、はい、まあ、入れ替わり立ち替わりみたいにどんどん人が来るっていうのはちょっと難しいかなと思いますね。うん、やっぱりその場所にどういう方々がいて、うん、どういうことができるかっていうところになってきますかね。そうですね、うん、ありがとうございます。そうですね、その新企画をこれからどんどんあちこちでやりたいなっていうふうには思っているので、ぜひなんかこうご一緒できれば嬉しいので、こちらこそよろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、続々コメント来ていてありがとうございます。すごく面白いコメントいっぱい来てます、ね、ありがとうございます。何か他に宣伝しておきたいこととか言い逃したこととかありますかね。直近だとジャズキャッスルさんが、ありがとうございます。あ、いいですね。
映ってますけど。例年2月なんですけども、今年はちょっとまあコロナの影響でゴールデンウィークにずらして5月4日に開催します。ああ、そうなんですね。で、スペシャルゲストとして金森元イトリオ with ストリングスっていうトリオプラス弦楽四重奏ですね、ホールで、はいはい、来ていただきます。アルバムですよ、元井さんのアルバムのあれですかね、メンバー。そうです、そうです、はい。そこら辺にありそうだけどな。いや、素晴らしい内容。チケットが、前売り3000円で、中高生1000円で、小学生以下は無料。ピアでも買えます。お願いします。いえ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 。配信とかの予定はありますか？配信は今のところないんですよね。あ、じゃあ行ける人はぜひよろしくお願いします。お願いします。大吾さんの方は何かありますか？はい、岩国はですね、もともとそこまでジャズがこう盛んではなかったんですけど、ジャズストリートをやり始めてから、岩国市内にあるホールでシンフォニア岩国さんという、コンサートホールがあるんですけど、サントリー系で割とこうクラシック中心にされてたんですよ。それがまあジャズストリートやり始めてからか、館長の方もですね、岩国ジャズ盛り上がってるんでどんどんやりましょうということで、小曽根誠さんもよくいらっしゃったりしてたんですけど、今度まあ小さい一つのイベントですけど、中川英二郎さんが3月27日、もうこの週末ですね、次の週末にいらっしゃることになって、まあ、これも私の方でチケット販売のプレイガイドさせていただいたりしてるんですけど、まあ、こういう形で割とそういうホールで のジャズも少しずつ増えてきたっていう形で、来てます。でジャズストリート自体はですね、まだその飲食店店舗型のサーキット型っていうのがなかなかコロナのこう解決するまではできてなくてですね、ただその仲間実行委員の仲間がですね、何もやらないのもつまらないっていうので、密かに今企画しているのが、こちらのちょっと見えるかな、山口ジャズメッセと題してですね、今年度中に、県内の会場7カ所で、サーキット型イベントやろうということで、これはもうその日のサーキットではなくて2ヶ月おきにやっていくんですけど、第1回が4月の17日、岩国富士グランでの、イベントを皮切りに、防府、周南、長門、山口市、下関、秋吉台というふうに、7会場それぞれ、複数バンドが出てのイベントを実施するということで、坂田公幸さんという我々の実行委員のメンバーが企画して、今年、実施しようとしています。そういう形で、まあ、山口県内の今ジャズをこうつながりを固めようっていう思いと、やっぱりそのジャズを聴ける機会を絶やさないようにしていこうっていうのが、それぞれ実行委員またなんか違う形で今、花開いてるっていうところです。素晴らしいですね。ありがとうございます。ぜひ皆さんチェックしていただいて。本当に、まあ、なかなか、こう、県をまたいでの移動っていうのができない時期もあるかとは思うんですけど、それでもできるときに、こう、楽しみながら、こう、なんかこう、絶対音楽は必要なものだと思ってるので、こう、そういった形で行き来できたらいいなっていうふうに思っていますので、僕からもよろしくお願いいたします。そんなところで、ガーッと話してまいりましたが、そろそろ1時間経過しまして、コメントもいっぱいいただいてありがとうございます。アーカイブも残りますので、残して大丈夫ですよね。これ自分の声を聞くのって後で恥ずかしいですよ。よくあるあれですけど。でも、すごい有意義な話をいろいろ聞けたので、また週末がてら聞かせてもらいたいと思います。ありがとうございます。で、本当に今日はお時間いただきましてありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。大丈夫ですかね？言い残したこととか、これだけはとか、大丈夫そうですかね？大丈夫です。大丈夫ですか？ありがとうございます。ではこれを機に、また今後ともよろしくお願いいたします。お願いします。お願いいたします。では、ジャズで。
はい、そうですね。いや、ありがとうございました。今日は貴重なお話とお時間をいただきありがとうございました。ではでは、ご視聴いただいた皆さんもありがとうございました。さようなら。さようなら。